倉敷関眼伊達政宗。小十郎よ、わしの赤眼は物を見ることができぬ。だが歌舞伎御免。ガキに言葉は通じぬか。ならば拳で語るまで存分に語り合おうぞ。余が伊達藤次郎政宗である。旦那、あが後ろが襲われとる。赤軍が勝てば新戦モード継続。3、2、1。後ろの連中が罠に。赤軍が勝てば新戦モード継続。3、2、1。しんがりモード突入。人間は物なんかじゃねえ。人間はいつ初めてお松殿に会った。危ういところを救った。怪我すおつもりか。黄金一本木大将真田幸村。いいか貴様ら、人間には触れちゃならねえ痛みがあるんだ。そこに触れたらあとはもう命のやり取りしか残っちゃいねえんだ。冗談じゃねえぞ金野郎。こりゃ下手すると前田と真田の戦になるな。男が燃える、それが定めよ。旦那、後ろの連中が罠に。赤軍が勝てば新戦モード継続。3、2、1。
しんがりモード突入。悪魔の上目、敵を殲滅せよ。撃破。会議でやった。してまる、わしにもやらせ。前田刑事だ。門を閉めろ。侵入を許すな。参るぞマスカゼ。前田刑事参上。さて次じゃ。それが定めよ。撃破。弓持て虎を吹け。旦那、後ろの連中が罠に。赤軍が勝てば新戦モード継続。しんがりモード突入。熱い。雪すら俺には熱い。優しいの。雪村と同じだ。悲しき石岩伊達政宗。小十郎よ、わしの石岩は物を見ることができる。だが人の心が見える。余が伊達藤次郎政宗である。本日ばかりは多少無礼な服装でも。お前はすでに天に愛されておる。よっしゃー。
の気迫直江兼次。歌舞伎御免。合戦の作法しかと見ておけ。獅子欺かざるの力ですな。大義であった。旦那。あが後ろが襲われとる。赤軍が勝てば新戦モード継続。3、2、1。しんがりモード突入。敵を殲滅せよ。撃破。一気に抜きますぜ。前田圭司だ。門を閉めろ。侵入。刑事殿。入るぞバス風。刑事参上。さて次じゃ。さてまかり通らせていただくか。撃破。旦那。後ろの連中が罠に。赤軍が勝てば新戦モード継続。3、2、1。
突入。敵を殲滅せよ。撃破。四方を囲まれております。この直江山城一生の不覚。侍の気迫。ボタンを押して静かな怒りをとどめ愛一文字の信念を貫け。式神様各語りき至難と戦えば運は天にあり。押しかけ助っ人前田慶次遊戯により長谷三次たり。秀吉より参戦を促す書状が届いております。分かっておる。だがしかしモノノフの王のボタンを押して心眼を開き自らが挑むべき道を進め。出陣じゃ。陣ぶれじゃ。小十郎直ちに具足を持て。我ら欧州武士の底力見せてやるのだ。旦那。だが後ろが襲われとる。赤軍が勝てば新戦モード継続。3、2、1。しんがりモード突入。敵を殲滅せよ。行くぞ。撃破。どこが惚れる。命短し恋せよ男。旦那。だが後ろが襲われとる。赤軍が勝てば新戦モード継続。3、2、1。
後ろの連中が罠に。赤軍が勝てば新戦モード継続。3、2、1。しんがりモード突入。天下人は天が決める。列白の気迫、直江兼次。この直江兼次、尋常にお相手いたす。前へ。聞いた風な口を聞くな。上杉家の心意気忘れるでない。後ろ後ろ。撃てこれは大不便者と読むのだ。この前田圭一の相手になる奴がおらんで不便で仕方がないってことよ。この歌舞伎者が。うち刑事が大好きや。後ろの連中が罠に。赤軍が勝てば新戦モード継続。3、2、1。前田圭一だ。門を閉めろ。死にを許すな。参るぞ松風。さて次じゃ。会議であった。
四方を囲まれておりますいこの直江山城一生の不覚。侍の気迫。ボタンを押して静かな怒りをとどめ愛一文字の信念を貫け。式安様各語りき死なんと戦えば運は天にあり。押しかけ助っ人前田慶次遊戯により長谷三次たり。さてまかり通らせていただくか。前田慶次だ。門を閉めろ。侵入を許すな。参るぞマスカゼ。さて次じゃ。会議であった。さてまかり通らせていただくか。前田慶次だ。門を閉めろ。侵入を許すな。参るぞマスカゼ。さて次じゃ。旦那一番乗りや。俺が先だ。行くぞ。旦那についてきてよかった。男だな。うわりゃ撃破。旦那。後ろが襲われとる。赤軍が勝てば新戦モード継続。3、2、1。しんがりモード突入。